岡高等学校書道部の皆さんによる
OK です。ありがとうございました。ありがとうございます。さあ皆様完成いたしました。琴ヶ丘高等学校の生徒の書道部の皆さんによります作品今完成いたしましたが、ここに書いていただきました完成いたしました作品ですけれども、まずはこの内容を教えていただけますか。はい、大塚愛さんのプラネタリウムという曲の歌詞とこの歓月会のテーマである明日への一歩を合わせて作品にしました。お疲れさんのプラネタリウムという曲に合わせてね、皆さんパフォーマンスをしていただきましたよね。そしてその歌詞に、合わせてということなんですけれども、中央に明日への一歩というふうに書いていただいております。そしてその周りには、同じ幸せ見たいんだ、行きたいよ君のところへ今すぐ、なんてこれ歌詞ですよね。そうですね。それが書かれていますが、その作品イラストもね素敵なものが添えられておりますけれども、どのような思いを込めてこちら書かれたんでしょうか。はい、この作品の両端には月と、それを眺めて黄昏ている人をイメージしました。はい、それで、この歓月会に来られている皆さん自身に重ね合わせてみていただきたいなと思っています。今日は、ここにお集まりいただいた皆さんをちょっとイメージしてということですけれども、ここに、来れなかった方も一緒にこう見たいんだっていうような、きっとどこかで月を同じ月を眺めてくださってるのかななんて思いながら、こちらの作品を見ていただけたらと思います。ありがとうございました。オープニングステージとして姫路市立琴ヶ丘高等学校書道部の皆さんによる書道パフォーマンスをお楽しみいただきました。ありがとうございました。今一度盛大な拍手をお届けください。オープニングステージとして姫路市立琴ヶ丘高等学校書道部の皆さんによります書道パフォーマンスでございました。この後第40回姫路城歓月会のオープニングセレモニーを執り行います。新型コロナウイルス感染症の拡大防止のため、一昨年のオンライン開催を経て3年ぶりの現地開催となります姫路城歓月会、今年で40回目の節目を迎えます。今回の歓月会のテーマは明日への一歩、中高生など若い方の参画を図り、さまざまな年代の方にも楽しんでいただけるイベントとして、また姫路城歓月会を次の時代に次の世代につなぐ一歩としたいという思いを込めまして、明日への一歩というキャッチコピーといたしました。さて本日は心ゆきまでこの歓月会をお楽しみいただきたいと思います。申し遅れました、私本日司会を務めます FM 元気パーソナリティ千葉恵と申します。どうぞよろしくお願いいたします。本日姫路市国際交流員のリン・ヤニックさんに英語による歓月会のアナウンスをしていただきます。ヤニックさんよろしくお願いいたします。また本日は姫路手話通訳者協会の皆様に手話通訳をいただきます。よろしくお願いいたします。それではまずはじめに開会挨拶です。本日当歓月会の主催者である姫路城イベント実行委員会会長の津田隆夫が主要により欠席のため、姫路城イベント実行委員会の理事であり姫路商工会議所観光委員会の委員長である岡田兼明より会長代行として開会のご挨拶を申し上げます。